酒造では本格芋焼酎小龍殿を発売することを4月25日に発表しました。小龍殿は京谷酒造と第68代横綱朝青龍さんとの共同企画商品として実現し、今回契約を交わしました。この商品はある意味朝青龍という、モンゴルの方と日本の、京谷酒造がやっぱりこう国際間で作り上げたという商品にもなろうかと思いますので、今後その世界で焼酎、芋焼酎、宮崎の焼酎というのがそういう意味で評価されるきっかけにもなればですね、大変ありがたいかなと思っています。この日朝青龍さんは都合により来社することができず、マネージャーが会見に応じました。名前にも青龍という二文字を使っていただいて、とても素晴らしい商品ができたと思っています。本人もまだ口には、出来上がったものの口にはしてませんけども、発売前にはぜひ飲みたいと言っておりましたので、またその辺のコメントも何らかの形で伝えればなと思っております。朝青龍さんは横綱時代から京谷酒造で販売されている亀しずくを愛飲。故郷のモンゴルで有名な馬乳酒の振る舞い方と似ており、自分の思いを込めた焼酎を商品化したいとの要望があり、丸1年かけて商品化することができました。小龍殿には宮崎紅寿芋や花神楽米を使用しており、ふくよかな味わいと華やかな香りが楽しめます。度数は20度で 1800ml 入り。5月28日月曜日より販売取扱店から8500円で限定1000本発売されます。